こんにちは、春日部つむぎです。先日、当チャンネルの登録者が2000人を突破しました。いつも応援ありがとうございます。今後も頑張って投稿していきますのでどうぞよろしくお願いします。ということで、今回は記念ともエイプリルフールとも何も関係ないアトラクサ踏み倒しデッキです。実は当チャンネルでのアトラクサはアーリーアクセス以来の登場です。ハンドに来てしまったアトラクサと多元宇宙は墓地に落としましょうか。2点入って残り18点。そして土地が欲しいのでメイン大勝ちが、土地を引けずこのままターンエンド。お相手墓地の侵入者をキャスト、魔法副将来デッキだと思いますよね。そして銀行破りに登場してアタック。4点入って残り16点。こちらはメイン大勝ちで土地ゼロだと最悪時のターンも混沌性変異できない可能性があるので、このターンはブーアをキャストします。これでゴブリンどちらかが生き残れば次のターン7マナに届きますね。お相手追加の墓地の侵入者。墓地のファイモンが食べられます。なんてことだ、リアに先がなくなってしまう。こちらは2枚ルッティング。これでファイモンとアトラクサ引いたら地味に大惨事。戦闘前にゴブリンを増やして3体でアタックです。お相手は除去なし事故だったようですが、こちらも土地なし事故だったのでおあいこですね。と自分に言い訳しつつ混沌性変異をキャスト。リアにデッキだと思ってたお相手もこれには困惑。飛び出てきますのはエンチャントガチャは外れ、アトラクサ、そしてファイモンです。アトラクサの誘発はだいぶ渋いサンドローと、ここでお相手投了。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。お相手赤タン。先手赤タンは正直だいぶ事故ってもらわないときついですね。しかし無情にも分回りルートで残り16点。お相手2体でアタックは敵対者を除去します。とここで手がかりトークンを探ります。もしかしたら重いところがダブついてるのかな。こちらは鏡割りのブーアをキャストします。このデッキはこれを引かないと始まりません。お相手火遊びから2枚目の下剣山をプレイ。面白い構築ですね。2体のアタックで残り10点。こちらはさらに追加のブーアをキャスト。お相手ここは火遊びでゴブリントークンを除去。残り6点。ギリギリ命がつながりそうな集団疾走をドローです。そして引いたのは大勝ちとアトラクサ。勝利までのルートが見えましたね。お相手即槍をキャスト。土地詰まりのうちになんとか。こちらはアトラクサを1枚捨てて2枚ドロー。土地1枚引けたのでこのターンの最低限はクリアです。お相手支部の壊滅者をキャスト。これならまだ耐えられそう。こちらは残念ながらまた土地を引けず、しょうがないのでルーティングですね。9マナまで届くのはある意味悪くないのでこれはこれでよしでしょうか。お相手機械河川をキャスト。強いですがもう遅いです。ここは一応除去して即走にはチャンプでいいかな。こちらは土地をプレイして多元宇宙と共にオモトキャスト。そして0マナでアトラクサをキャストです。今回は悪くない5ドロー。そして余った1マナで2がを起動して7点パンチで7点回復です。ここでお相手投了。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。赤マナでないけどなんとかなるだろうのキープ。ブーアはコンボパーツなので
マナは出るけど偶話がないハンドよりは希望があります。とか言ってたら無事赤い土地が吸い付いてきましたね。お相手先手グーワスターとグーワミラーの理不尽なゲームが始まります。こちらもグーワをキャスト。お相手ディスカードはアトラクサと負け犬。これはアトラクサミラーですね。そしてのど首狙いでトークンを除去して2点受けて残り18点。こちらはアトラクサと土地を捨ててルティング。最悪アトラクサを分離放棄で取れる平地7枚まで伸ばさないといけないので残すのは平地優先にしています。お相手墓地の侵入者をキャスト。やっぱラクドスアトラクサ完成度高いですね。何でもできる。こちらはエンドに危機時期を除去します。そして放浪砲ドローは悪くないですね。でも多元宇宙元キャストのためのマナ加速が欲しいところ。お相手墓地の大杭でアタック。これに合わせて放浪王をキャスト。こいつがいると動きにくいので大杭は追放です。お相手第2メインで巨竜戦争をキャスト。大量ルーティングで一気にリアリに近づきそうです。こちらは放浪砲プラス。さすがにここからトチトチと引いて多元宇宙元キャストは弱すぎるから避けたいところ。お相手負け犬をキャスト。完全に失念してました。でもこのターンこれで終わりならいいか。こちらのドローは黄昏の凶楽。そしてトップは大勝ち。おぼろげに見えてきましたね。8マナという数字。これで無事ターンが返ってきたら何とかなりそう。お相手アトラクサレアにでも大丈夫そう。お相手このターンは負け犬奇襲キャスト。何とかなりました。パッと見だいぶ重い構成にしてそう。こちらは報復将来を引きましたが、墓地には何もないので予定通り多元宇宙と共にをキャスト。絶望将来の幕としてグワをキャストします。ここでちょうどよくお相手絶望将来。これ買わせたのめっちゃでかいですね。こちらはファイモン組倒しから。デッキトップのグーはこれでまた将来ケアです。ルーティングしてもいいかなと思いましたが、両方残したいのでここは使わずエンドとここにお相手脅迫。捨てるのは報復将来。そして絶望将来おかわり。お相手5マナ体めっちゃ入ってそうですね。そしてこちらはお相手の墓地にいいものが落ちてるのでいただきます。ここでお相手投了。対戦ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。また赤が出ないですがアグロには強いハンドなのでキープ。お相手グリクシスから悩みますがここは強楽で1枚引いておきますか。このマッチは先手3ターン目にグーワキャストできるかが非常に重要なので最高の引きです。フルタップでかき消しの心配もないのでグーワをキャストします。お相手シオルドレッドの直レイをキャスト。除去を使わせられるのは悪くないです。こちらのルッティングは重いところ2枚を捨てます。かき消しあるお相手なのでここはメインで大勝ち。ドローは悪くないですが良くもない。お相手まずアタック。このターンは構えてエンドのようです。こちらもやることないのでそのままゴーです。お相手エンドに爆発。危機時期が除去されます。聖地のアタックに合わせて放浪をキャスト。これにはかき消し犠牲キャスト。聖地取るのが目的だったのでまあ悪くはないですかね。そしてそのままエンド。なんか重いとこ持ってそうですね。こちらはメインでサイクリング。除去が重なりすぎです。これでシオールでも出てくれると嬉しいんですが。お相手4マナ回答キャスト。
珍しい。マイナスから入ってくれたらよかったんですが、運命的不在含めてめちゃくちゃアド取られましたね。そしてこちらのトップは土地。もうフィニッシャーなん来てもキャストできるのに。お相手死体鑑定士をキャスト。確かにこれカイトで使い回すのはまあまあ強そう。墓地のアトラクサが追放されました。あとはかき消し何枚持たれてるかですね。そしてシェオルドレッド。ようやく除去が活躍と思ったら超強い除去引いてきました。こういうデッキはトップ勝負でめちゃ強いのが強みではありますね。お相手絶望将来をキャスト。ここからでも全然負けられますね。ココリアにするのは死体鑑定士ですね。シェオルは強いですが、お相手にここまで除去をほとんど使わせてないのでハンドにダブついてるはずです。多分通らないんですが、この3枚ならさすがに混沌性変異かな。ここで混沌性変異をキャストしますが、打ち消しでも除去でも止まるので失敗だったかな。せめてかき消しケアするか大勝ちなどで宝物出すかした方が良かったかも。ということでお相手ここには直レイ。6マナ払って土地がグレードアップしました。お相手エンドにストークン起動。マー絶望将来1枚で勝ち確定ですからね。お相手グーワからゼッジの収穫者をキャスト。こちらはまだ死体鑑定士かな。まずは6点で死なないようにエンチャントを置きたいですね。絶望将来で死亡を回避するのが最優先なのでここはグーワを選択しましょう。と思ったら何か引きました。かき消しあったら悲惨ですがここは行くしかないでしょう。通りました。ここはまずデッキトップから大勝ちキャスト。からの軍備放棄2枚で盤面掃除します。お相手スタックで死体鑑定士を除去。トークンも除去です。あとは多元宇宙守りように苦々しい再会をキャストします。なら最初にグーは捨てるのどうなのって気がしますが、除去足りなくて負けが怖くて日和りました。お相手2枚ルーティングから鏡割りのグーワをキャスト。命はつながりそうですね。とここでお相手投了。対戦ありがとうございました。ゴロスアトラクサ混沌性変異トリアニでした。混沌性変異で踏み倒し先を引いちゃった時問題ってありますよね。下環境だったらこういうカードでリカバリーできるのですが、ゲンスタンだとちょうどいいカードがありません。なので引いちゃったカードは墓地に落として釣り上げましょうという作戦を搭載した混沌性変異デッキです。普通のリアニデッキと比べたら釣り上げ先を4枚差ししなくて済む。普通の混沌性変異デッキと比べたら引いた時のリスクが下がる。そんな欲張りセットを目指してみました。他のメリットとしては序盤の動きでリアニだと意識させることで混沌性変異の動きを悟らせない効果もあると思います。このデッキが一番刺さる相手は黒タンですね。黒は最近は除去が多めになってきていて立ち上がりがゆっくりです。混沌性変異どころか大勝ちから元キャストも割と間に合うし、ファイモンや多元宇宙墓地に触る手段が少ないです。あとは今のミッドレンジ全般に言えることですが、基本的にアンフェアな一撃必殺には弱いんですよね。高いカードパワーを生かしたグッドスタッフ系は徐々に有利を取っていくのに長けて這いますが、大きなアドバンテージ差をつけられた後は逆転しづらい感じです。なので今後環境が遅くなっていけばこういうデッキの出番も生まれるかなと思います。さてこのデッキの強さですが、ちょっと分かりませんね。少し回して 70% くらい出たんですけど間違いなく上振れなので、あとはミシック解体が全体的に遅いのもありますが、でもさすがに 50% は割らないかなといった感じです。ということで以上です。いつもコメント、いいね、高評価、広告等ありがとうございます。
また、チャンネル登録やフォローもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。